はい、始めたきっかけは父が、好きで、テレビとかよく一緒に見てて、私もやってみたいなっていうふうに言ったら、もう父がスクールに入れてくれて、でそこから始めました。荒川優奈です。普段は茨城県にあるサザンヤードカントリークラブで練習しています。今からドライバーのレッスンをします。アマチュアの方はインパクトの時に体が開いてしまうので、フェースも開いてしまい曲がってしまいます。インパクトの時に右側を向きながら当ててくると、体が正面にで捉えられるので、方向性が良くなります。もう一つ気をつけるポイントとして、背中に軸が入っているイメージで打ってみてください。頭からお尻にかけて一本の軸を意識して、腹筋と背筋に力を入れて打ってみると、インパクトが安定して、まっすぐ飛ぶようになります。皆さん試してみてください。面白い人面白い人とか。でもよく笑ってるからね、面白い。どういう面白さ。なんだろう、一緒にいて楽しい人ですかねとかがやっぱり、はい、好きですかね。今日のファッションのポイントは、公園で撮影と聞いたので動きやすい格好にしました。さっきブヨに刺されましたシンプルにまとめてみました。今年の QT 頑張って来年の試合に出るので、皆さん応援よろしくお願いします。